今日はまたお友達が遊びに来てくれてます。かずいです。パンナです。カイタくんです。そしてまーちゃんも来てます。あとパパとママも来てます。今日は耳栓をつけてもらってるんですが、なぜかというと、ででん、この巨大風船を膨らまして遊びたいと思います。巨大風船で遊んだことある？ない。膨らませたらどのくらい大きくなると思う？こんぐらいでこのくらい？よし、じゃあ早速膨らましてみるよ。ブロワーに風船をセットしました。準備はいいですか？いや、いいよ。よし、行くよ。スタート。できた。でっかい。超でかい。いくよ。へい。おー、でかい。大丈夫。はい、というわけでこんなに大きい風船なんだけど、せっかくだからこの風船を使って風船をバズーカみたいに飛ばして遊びたいと思います。そう、ボーンって飛ばすんだよ。やりたい。よし、よーし、やりたい。やるとくん、おい、やめろ。じゃあみんなで風船バズーカやってみるぞ。題して巨大風船バズーカで紙コップタワーを倒せるか。イエーイ。風船を大きく膨らませて、口を閉じてない状態でタワーに向けてバーンと叩いてぶつけて、タワーがちゃんと倒せるかというチャレンジをします。高すぎる。こんぐらいでよかったんだルールはここの線から出ないように2人1組で巨大風船を叩きます。けど。はい。ここも結ばなきゃダメじゃん。まあでもそこはテクニックです。最初はゆずひちゃんとまーちゃんチームにやってもらいたいと思います。自信はありますか？ない。じゃあまーちゃん頑張ってタワー倒すぞ。できるかな？やばい、ゆる兄さんの面が。よし、じゃあ風船を膨らまします。じゃあいくよ。レディーゴー。めっちゃ無理無理してる。めっちゃ無理無理してる。すごい、一発でいけた。すごい、結構7分破壊ぐらいいけましたかね。結果こんな感じです。次のチームにやってもらいましょう。風船バズーカやってみるぞ。じゃあそれじゃあ空気入れまーす。スタート。でかいね。風船の口開けたらゲームスタートです。いくよ。レディーゴー。ゴよいしょ。なんか途中ちょっとフライングがあったような気もするけど、ほとんど破壊です。よっしゃ。本当はこの線から出ち
ゲーム終了です。だいぶ破壊できたね。今の嬉しい。嬉しい。すごく楽しい。すごく楽しい。ありがとうございます。はい、というわけでこれで風船バズーカは終了です。楽しかった。はー。今日は巨大風船でみんなで遊んでみたよ。みんなもやってみてね。みんな、バイバーイ。